というところで ESFJ、はい、これはカーシー博士でやると二等兵がなるタイプです、うん、ESFJ はですね、うん、社交家とありますね、うん、人の役に立ち感謝されたい人、うん、思いやりにあふれた社交的な人とあってですね、うん、具体的な方法で人を助けたい、責任感が強く親しみやすい、うん、思いやりがある、人を喜ばせたい、話好き、うん、温かい人間関係を重視、うん、誠実、伝統を重んじる、うん、人と接していたい、うん、人から誠意を示されたい、うん、秩序ある組織で働きたい、うん、っていう ESFJ、はい、だから僕これ見るとね、はい、いや別に思いやりそんなにないし、なくはないと思うんですよ。その喜ばせたい、なんか目立ちたいはあるけど、うん、まあそれで人が喜んでくれるならいいんじゃないとは思うんですけど、そんなに何て言うんだろう、人に寄ってない気はしてるんですね。自分が、うん、まず我がが先にあって、うん、あのビーバップハイスクールで仲間徹が言うんですよ、はい、まず自分、うん、余ったチコラで人に親切みたいな、うん、ああそうだよねって。でもこの人に親切は自分のためなんじゃないですか、うん、そう、それね、はい、はいはい、そうなんですよ。そうループしてる感じはするんですよ、はい、情けは人のためならずなんですよ。そうなんですよ、はい、うん、自分のためなんですよ。そう、あっていうとね、まあ確かに人に優しくするのも相手に好いてほしいからじゃないですか。うん、確かに、うん、じゃあちょっと読んでいきましょうか、はい、では ESFJ、はい、仕事に関する長所と短所、うん、まず長所から、うん、物事を成し遂げたい、はい、生産的でありたいという熱意が強く、うん、溢れんばかりの活力をみなぎらせている、うん、人と協力し調和ある人間関係を築く才能がある、うんうん、実践的かつ現実的な態度で仕事に臨み、うん、データや詳細などを扱うのが得意、人の力になりたい、はい、人の成長に役立ちたいという気持ちが強い、うん、人の善行を褒め、うん、励まそうとする、うん、断固とした態度を取るため、うん、信頼のおける安定感がある、うん、組織の伝統を維持する能力がある、うん、物事を 順序立てて進める能力があり、うん、明確な労働倫理を持っている、うん、忠誠心があり昔ながらの組織の中で働くことには価値があると信じている、うん、責任感が強い、うん、実行すると断言したことは必ず実行、うん、確立された手順や手続きを好む、ルーチンワークも得意、うん、常識があり現実的なものの見方ができる、うん、っていう部分を、はい、INTP には批判されてるってちょっと思ってしまうので、うん、で、うん、特にツイッターとかを除くとね、はいはい、まあ、健全度の問題なんでしょうけど、うんうんうん、このタイプでカキって分けられると、うんうん、N だ、うん、T だ、P だ、うん、っていう人たちが、うん、いや、S とはさ、うん、F とはね、みたいな、うんうんうん、な論調が多く散見されるので、そうそう、こういうのを見ると、うん、イライラってするんですね、うんうん、なんで僕も基本多分こうやって接してるときは、うん、敵だとは思ってないんですよ、うん、まあここの場はあれですもんね、ちょっと大げさに表現してますもんね、若干そうそう、あの面白いかなと思ってやってます、うんうん、大げさにいくとそんな感じみたいなのを表現してるんで、はいはい、普段はまあそんなことなかったりはしますもんね。だからまあ表現の仕方もの部分もありますもんね。表現の仕方は気をつけてとは思うんですけどね。あ、その、はい、敵だと思ってるっていうのと、はい、同じ意味で言ってる可能性もある。意見が、はい、あ、同意できるかできないかっていうのを、はい、敵だって表現しがちじゃないですか、二等兵は。はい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 、っていう話です。まあ表現の仕方、日本語ね、うん、でそこを なんだろう面白おかしく言ってるわけじゃないですか、ここではね。そうただまあ心情的には、うんうん、若干やっぱりあのイラッとする時もありますよ。そのイラッとも同意できないみたいなのも、はい、できないって思うわけじゃないですか、それは間違ってるみたいな、うん、あの言ってることは正しいけど言い方が違うよねとかなんかね喧嘩が広がるんですよ、うん、論点がずれてくる、ね、ずれてくるのは感じます、はい、うんうん、はい、すいません。
そんな喧嘩しないですけどね、別に。まあ、はい、実際ないですもんね、喧嘩って。実際別に、ちゃんと20年、はい、クリエイティブ業界で仕事してるんで。ほとんどそんな喧嘩なんかしたことないですもんね。ちゃんと仕事してます。はい。じゃあ、短所を言います。うん、はい。まだ試されたことない新しいアイデアを受け入れられるのが苦手、うん、ですよね。批判されると傷つきやすい、うん、緊張感が張り詰めている職場にはストレスを感じる、うん、傷つきやすいね。そうだね、うん、バカっぽく見れるもんね。バカだと思われたくないもんね。そういうところが傷つきやすいって話じゃないですか。え？そんな、なんだって、多分、はい、バカっぽいとか誰も言ってないんですよ。言ってないし思ってなかったりする。批判ってバカにしてんだろ。批判ってそれってこうじゃないですかって言っただけみたいな。なんだその言い方。そのまあ今の言い方は置いといての話ですよ。あ、置いときましょうか。 そう それってこう A じゃなくて B じゃないですかって言ったのを、はい、批判だみたいな、はい、バカにしてんのかみたいな、きっとバカにしてはるはずみたいな、してはるって。ちょっと京都が入りましたね今、はい、京都マインドが、はいはい、受け取り方をするってことじゃないですか、はい、そうですね、うん、ごめんなさいね。未来に目を向けられず現在だけを見ようとする傾向がある、うん、エニアグラでも今って言うやないか。ごめんなさい、はいはい、ちょっと反応しちゃいました、うん、変化に適応するのが苦手、うん、素早く手段を変えるのが増えて神経過敏になるような不快な状況には避けようとしがち、うん、だって勝ちたいんだもん。不快な状況は避けるわそりゃ。うん、予定より長く一人で働くのが苦手、人と会いたいし交流したい、社交生活を求めてしまう、エコひいきしがち。あ、これはね人間だもの。他人の感情的な負荷を一緒に負い、うん、自分まで落ち込む。あ、これもわかる。十分な情報を集める前に決断を下してしまう、うん、違うんだ、先に決めといて、うん、情報を集めた方が手っ取り早くないとかって思っちゃうんですよね。物事の裏の意味を見ようとせず細かい部分にばかり目が行き全体像を見失いがち、うん、自分の意見に固執し頑固になる時がある、うん、反対意見に耳を貸したり反論を受け入れたりするのが苦手、うん、ESFJ やな。他人から褒められたり、うん、感謝されたりしないと、うん、がっかりと気を落とす、うん、だから今ねこれ僕喋ってるじゃないですか、はい、パカッパカッてね、はい、すごいここのコメントがねパッパッて流れていくんですね、うん、バカにされてるって。現在の必要性はわかるが、うん、将来の必要性を想像するのが苦手とありますね、うんうんうん、はい、ESFJ の向いている仕事、はい、一番初めに出てきたのが健康医療と出てきて、うんうん、ESFJ 型が健康医療の分野に惹かれるのは、うん、直接人と関わり人の力になる能力を発揮できるからだ、うん、医師であれ看護師であれ ESFJ 型は習得した技能を活用し患者の生活を少しでも快適なものにしようと努力する。手先を使う仕事を得意とし標準的な手法に従って物事を進めていこうとする。健康医療の仕事では患者や同僚との間に強い絆が生まれそれを維持することができるためやりがいを感じるとあって、看護師、医療助手、歯科衛生士、言語聴覚士、歯科医、栄養管理士とか臨床の検査技師とかマッサージ師、薬剤師、獣医、ケアマネージャーとか、カイロプラクティック施術者、エアロビクスのインストラクターで出てくるんですけど、うん、今ちょっとカチンと来てるのが、何がカチンと来たんですか。カチンと来るとこありました。医者がないんですよ。お前 ESFJ に医者って書いてもええやないか。真っ先に医者って書け。お前 ESFJ は医者になれんって書いとんのかいって。さっき INTP には医者って書いたよなお前って、うん、なんでここに医者が書いてないんだって。向いてる仕事ですもんね。どうなんだいって。どっちなんだいが出てきましたね。そんな反応するんですね。ごめんなさい、ちょっとカチンときましたね、うん、ああ、バカだと思ってんのねって。バカだと、へえって、とは書いてないですよ。
すいません、はい、冷静に、はいはい、冷静に冷静になろう。インストラクターがバカだっていうのかって話ですもん。いや違う申し訳ございません。表現に不適切なところがありました。申し訳ございません、はい、ではヤンバルさんが医者には向かないってそうですよね。患者が来た時ねどっちなんだいって確かに申し訳ございません、はい、では、うん、教育、はい、ESFJ 型は個人的にも相手ときちんと関わり自分の経験から教えることに関心を持つ。幼い生徒には基本的な技術を教えることで力になれるのでやりがいを感じる、うん、活気と熱意にあふれている ESFJ 型にとって子どもたちと直接触れ合い機会があるのは大きな魅力だと、うん、きちんとした大きな組織つまり学校という安定した体制の中に身を置けるのも魅力的だと。また ESFJ 型は体を動かすのが好きなので、うん、チームを組んで働けることも重視している、うん、とあって教師、うん、児童養護施設の職員、はい、運動コーチ学校長、はい、って書いてありますね、うん、教育校長はでも頭いいですね、まあ、大学の教授とは出てきませんでしたけどね、はい、INTP には出てきましたけどね、うんうん、大学の教授にはなれないって書いてありましたね。なれないとは書いてないですよ。向いてないってことですよくそ。まあなんか知識じゃないですか、はい、医者になるのも資格取ったらなれますよ、はい、頑張れ ESFJ、うん、で勉強は勉強すればできますよ、はい、どのタイプであっても、はい、勉強は勉強すればできるようになる。もちろんなんで、うん、たくさんいると思いますけどね、はい、ESFJ のお医者さんもそれはいると思います。全然いると思いますけど、うんうん、では社会福祉カウンセリングと出てきて、うんうん、ESFJ 型は地域のために貢献しようとすると、うん、市民団体を組織したり維持したりするのも向いていると、うん、ボランティアにも向いている、うん、個人や家族が問題を克服する力となれる社会の一員であろうとする、うん、初対面の人とでもすぐに親しくなれるため地域のグループに話をするのも得意、うん、カウンセリング、うん、宗教教育聖職、聖職っていうのはあの聖なる職業にも向いていて、うん、相手の心を深く探りながら力にできることがなれる、うん、なんとあって、社会福祉士とか、うん、まあ、ソーシャルワーカーとか、うん、ボランティアの統括、うん、あとはまあカウンセラー、うん、行政書士なんていうのが書いてありますね、うん、あとはビジネスとあって、うん、ビジネスの分野では、うん、多くの人に会うことができ、うん、目標を達成するために励むことができるので、うん、多くの ESFJ 型が活躍すると、うん、多忙な生活の中で活動的に働くことを好みクライアントと実際に会うことも好き、うん、顧客と直接関わることができるので、うん、大きなやりがいを感じ信頼関係を維持しようと懸命になる、うん、また PR やマーケティングの仕事はコミュニケーション能力が求められるので、うん、ESFJ 型に向いていると、うん、データや詳細を重視しプロジェクトをやり遂げることができるのも嬉しいと、うん、なのでまあ経営コンサルタントとか、うん、まあ広報宣伝、うん、銀行の融資担当者、うん、まあ、銀行の融資担当はもう AI が出てきて大変だって言いますけどね、はいはい、あとはまあそのホテルマンとか、うん、保険代理業とか、うん、不動産経営とか出てきますね、うんうんうん、あとはまあセールスサービス、うん、ESFJ がサービスの分野に惹かれるのは、うん、人と直接関わり生活を楽しいものにしたりストレスを軽減したりするのに役立てるからだ、うん、ESFJ 型はたとえ自分が苦境にあっても精神的に安定しており頼りがいがあるので、うん、トラブルが起こったり危機に直面したりするときに詳細まで気を配り状況に対応できると、うん、また総裁とか、まあ、そういうセレモニーを司る仕事などは人の感情を敏感に感じ取りつつ仕事を進めることができるので、うん、まあ、向いていると、うん、その一方で、まあ、その客室乗務員とか、うん、まあ、人と触れ合うことにやりがいを感じるというのがあって、まあ、客室乗務員とか、うん、美容師とか、うん、旅行代理業、うん、翻訳者通訳とかが
出てきます、うん、あとはまあ事務職、まあ、ルーチンワークをこなすので、経理担当者として有能、うん、ただまあ一人で孤独に作業を続けると、うん、まあ、げんなりしてしまうよというのがあって、うんうん、秘書とか経理担当者というのもありますね、うんうんうん、というところで、はい、うん、やっぱりまあ人と、まあ、僕が ESFJ だとすると、うんうん、こんな感じなんでしょうね。どんな、あ、まあ、人の中でわちゃわちゃやりながら、うん、楽しい、職場楽しい職場ですね、こんな職場で仕事をしましょうねっていう感じなんでしょうね、うん、まあ、人と接触してるのが得意な感じですよね、はい、相手の気を使いながら何を求めてるのか、はい、でそれを出す、はいはい、というところで、うん、まあ、ごめんなさい、多分私が、はい、自分が出てしまったので印象が二等兵寄りになってる可能性はありますよね。申し訳ございません